パーレンの角田です。背番号6番です。最近ボランチ始めました。特徴はやっぱこのサラサラ部屋かな。実はイブラヒモビッチが好きで、昔からそので彼がくくったタイミングで一度くくりたいなと思って、でも切りたいんですよ。もう俺もビビ君みたいな V にしちゃって。黒ひげ危機一発対決、イエーイ。刺してピョンって、そう出たら勝ち。あ、負け。負けか、負け。あんまりビビる分かった。ビビ君、一発目はあかんで。一発目集中やで。いきます。はい、お願いします。はぁ、怖いなぁ。すぁー、セーフ。行くな、グイグイ行くな。よし、もう来るよ。あぁ、怖っ。早いわ。リネ君も考えてへんもん。グイグイ行くからもう来るんじゃない。やりました。ビビ君放心状態です。固まっています。やりました。ちょっと嬉しいな、これ買ったら。ビビ君どうする。もう一回、もう一回いきます。本当ですか。で次僕買ったら、なんかしてください。もっと俺のこと好きになってください。オッケー、オッケー。じゃあまたビビ成功です。はい。いやー、注意じゃないねんな。これちょっと考えた方がいいと思うんだけどな。あー、怖い。おー、ぶねー。それなんだ。それ別にビビらしても出てこ、ビビらしても飛んでこへんだけど。おお、あと8本。8分の1。8分の1やから当たらない。嬉しいでしょ。思ってる以上に嬉しいでしょ。ね、思ってる以上に。思ってる以上に今怖かったわ、俺は。喋らへんから難しい進行が。一人でやって一人で突っ込まなかった。この関西人のこのもう なんかやらなあかん感みたいなのが。対決内容募集中です。何してんの。